ゲームスタート。どうもこんにちは、こんばんは、岩です。稲妻イレブン3ジオが前回でこれやっていきましょうということで、前回なんかキドウくんが俺ら誘ってくれなくて、一人でねライライ君にラーメン食いに行ったんで、あいつ誘ってくれればいいのに、せっかく言ってくるのに、俺ら友達じゃなかったんかと、俺らの友情はその程度だったんかと聞きに行きたいと思います。さあさあさあ、アイテム、あそう装備だよ。アイテムとか結構さ獲得してたからさ、ちょグローブ、グローブはいいのないね。稲妻ジャパンスカイプ、あスピード系はまあエンドいらないから、まあ風丸にではスピード系のね、ペガサスがイメージ、これ実は松風天馬のシューズなんじゃないか、実は。青春バスガイド君は眩しい、青春バスガイドルンルンルン。さあやっていこうか。まあ今日も楽しくね、今回も楽しくやっていきたいと思います。お宝箱あるね。あ熱血ポイント、なんかさ稲妻ピン、古びたピンバッジだっけ、なんか稲妻イレブン3そんな感じのなかったっけ。僕は古びたピンバッジ、これをなんか集めたらなんかいろいろ景品もらえるからね、宝箱は取っていきたいところですね。ライライ剣いきましょう。おガチャガチャもあるけど、ここ宝箱絶対あると思ったけどない。ではライライ剣いきましょう。キドウいるかな。おいたね。お宝箱あるね。こっちは入れないよね。では宝箱、おラーメン、ラーメンは、いやさすがだわ、やっぱライライ県にはラーメンと。おなんだこの空気、監督納得できません。不動を選んだ理由は何ですか。あいつはあの新帝国学園で佐久間と源田に大怪我を負わせたやつなんです。俺にはあいつが日本代表になれるだけの力があるとは思いません。それは俺が判断する、そのための代表選考試合だ。く監督、でもエンド、エンド来ていたのか。エンド、お前も人の心配ばっかしてらんで、自分の特訓に励め、試合の内容によっちゃ俺は容赦なくお前を落とす。かっこいいね、公平にな。この世界大会はお前たちがさらに大きく成長するためのチャンスとなる。キャプテンとしてチームのためにできること、与えられた役目を考えるんだ。キャプテンとしての役目、そうだ、それがわからんようじゃ世界では通用しないぞ。やるだけ無駄ってもんだな。稲妻イレブンのメンバーは世界行ったんだっけ。それは監督から俺への挑戦ってことですか。ふっ、挑戦か、そうとも言えるな。だったら受けて立ちますなあキドウ。ああラーメン食おうぜ。俺最近ラーメンに、俺も最近ラーメンはある。ズルズルズル。キドウどうしたんだ、不動のことが気になっているのか。わかるけど今はやるしかないって。お前と響監督が羨ましい。お前には監督やおじいさんのノートがサッカーを教えてくれる。だが俺には、ふっバカ野郎、バーンペチンって、そこバカ野郎っつってペチンって。キドウお前はそんなことを考えていたのか。そんな困っているなら俺に教えてくれよと、俺が力になるぜと、ここは遠藤君言ってやれ。俺はどうしても不動とうまくやる自信がない。影山を思い出してしまうんだ。俺はずっと影山の呪縛から逃れられないのかもしれない。けど大丈夫だ、影山の呪縛なんてない。俺たちみんなで影山を倒しただろ。今は日本代表のことを考えよう。一緒に世界へ行ってさ、思いっきりサッカーやろうぜ。ああそうだな。俺たちのチームは河川敷で特訓を続けるつもりだ。そっちはライモングランドを使ってくれ。いいね、俺たちのチームは、俺たちのチームはっていいね。先行試合で会おう。ああ負けないぜキドウ。キドウ、何この運命の二択。ちょっと待って、10時間いただきます。大変お待たせいたしました。僕が使うチームは、起動チームで行きたいと思います。お
442ベーシック。いやちょっとこれちょっとトラマルとさ、まあ緑川場所変えるじゃん。で不動と木戸ちょっと仲良くしてもらいたいからこれ真ん中変えるじゃん。でカズとメガネゴミだから、カズとメガネちょっと栗松、いやこれいやセンターバックゴミセンターバックゴミ。なるほど、じゃあスルツ、あーシュート技持ってないのか。まあいいでしょ、まあこのツートップは安定よ。いや白ユニフォームかっこいいな。まあこんな感じでいいかな、やっていこう。何それ何、ほんと生き戸チームでいいのって。当たり前じゃないか。当たり前じゃないか。一方その頃とある外国の町では、お魔人ブー。さあもうすぐ迎えが来ます。あの方も久しぶりの再会をお待ちかねですよ。これからはお前の命を救ってくださったあの方のためにしっかりと働くんだな。誰に向かって口を聞いている。ひなんで。おやおや、すみません、少々口が過ぎたようですね。そうだ、これから活動するにあたって名前を変えるようにとのことです。その方が何かと好都合ですから。そうだな。それでは私の名前はミスター K とでもしておこう。なんか俺今一瞬幽体離脱したような気持ちがなんか感じがしたんだけど、このずっと遠藤使ってたからさ、先頭に軌道がいるの見て、俺があそこにいるみたいな、俺があそこにいてあそこに俺がみたいな。はい、では特訓河川敷行きましょうか。いやーこれちょっと特訓ってこれね、レベルアップさせといた方がいいの。ちょ数とゴミだからさ、うん、ちょさっき染め岡にいいシューズ渡しちゃったよ。お、なになに、なんだお前たちは。お前らが日本代表候補だな。お前たちを倒して代表の座はいただく。さあ勝負だ。ふう、甘く見られたものだな。いいだろう、サッカーバトルだ。甘く見られたもんだな本当に。お、捜査ガイド任せとけって。俺そんなの見なくても。何、そのフェイントと突破って下がったの。右のコマンドはバトル勝率が低いがボールのキープ、なるほど、そんな下がったんだ。なんか毎回言われてるランナーズと日本代表候補 B やっていこう。さあ、こんなサッカーバトルで負けるわけにはいかんのだよ。こんなサッカーバトルでお前らごとき俺らが必殺技を使うとでも。さっきのナイスポンと、おい、お前らごときパス回しで十分だ。シュートレベルも1だから、ツンと完璧。これが日本代表。うっ、やばい、濡れたマジで。めっちゃ軌道かっけえ声。お、レベルアップいいね。甘いな、お前の声が甘いわっつって。くそやっぱり強い。一旦引き上げるぞ。何その昨日冬っぺおとなじメガネ場違い感。なんだ今のやつらは。みんなを倒して代表の座を狙っている人たちもいるんだね。治安悪すぎんか。これからはサッカーバトルを仕掛けられることも増えるかも。気をつけてね木戸くん。お、オッケー。なんかめっちゃ誰その右側、耳でかっ。それとここからはいろんな情報をブログに書いていこうと思います。知っての通りブログとは携帯でやる日記みたいなものです。試しに今から書くからよく見ていてください。おお、これまだあったんだ。これがブログを更新しましたという合図になります。たまには覗いてみてくださいね。あれ、なんでメガネ君がマネージャーの仕事しているの。お、そうだよな、今メガネがやったのに昨日のピコピコ、これひょっとして昨日の端末ハッキングしてる説。気持ち悪いこいつ。このメガネ戦術アドバイザーとして日本代表に同行することになったのです。やってることはただの記録係だけどね。うっしっし、こら小暮くん、あなたも早く準備しなさい。追いかけっこ逃走中。とにかくブロワーコマンドメニューの情報から呼び出せますので、何をしたらいいかもやったら OK。 それから出会った選手の情報は情報のバインダーで確認できますよ。僕が作った新しいメニュー、技バインダー、いいね。それじゃあチームの練習を始めましょう。まずは15分間の練習試合なんてどうかな。メンバーは X ボタンを押して仲間からメンバーを選ぶの変更できるわ。 OK、 わかった。あ、じゃあここでメンバー編集ん。一方その頃 2000XX 年軍の訓練施設では 2000XX 年、うえ、
バダップスリードよ、我が部隊オーガを率いるのはお前だ。見ろ、お前が倒すべき相手だ。おいおい、響監督、裏切りやがったな、こいつ。裏切りやがったな、こいつ。めっちゃかっけえ。おお、みんなサッカーやろうぜ。これは数十年前の悪魔の呪文だ。すべてはこの少年エンドを守るから始まった。サッカーという恐るべき危険思想が広がりつつある。我が国の未来を担う子供たちはサッカーに魂を奪われ弱体化するばかりだ。こんな軟弱なことばかりやっていては子供たちは本当の戦いというものを知らずに育ってしまう。響提督、準備すべて完了です。よろしい。では、オーガよ、始めるぞ。数十年前の世界に戻り、その手で歴史を変えるのだ。サッカーなき世界のために、オペレーションサンダーブレイクの発動だ。